おしゃべりできる仲間がいると旅も断然楽しくなるよね。もう一人の時は心細くじゃなくて退屈でさ。ああそうだな。あーカロル、後ろに魔物が。で悪い、見間違いだった。ちょっとほどかさないでよ。急に賑やかになりましたね。ワンワン。やる。こうでしょう。こんなのどうですね。本気出しちまったな。カロルの剣折れたままですけど大丈夫です？うん、なんか軽くて逆に使いやすくなった感じ。剣に振り回されずに済むわけか。そりゃ良かったじゃねえか。さすがどっかのギルドのエースだな。ちょうどいい長さに折らせるなんて。ユーリ、もしかしてわざと折ったんです？俺そんな器用じゃねえよ。本気出しちまったな。エステル、何見てるの？この辺の地図ですよ。どれどれ。ってなんだよこれ、白紙ばっかりじゃん。これじゃ地図なんて呼べないよ。そうなんです。地図といえば測量ギルド。それも天地の穴蔵のは本当にすごいんだから。一流ギルドの人間ならみんな持ってるんだよ。
その理屈で言うとカロルも持ってんだろ。見せてくれよ。僕くらいになるともう地図も必要ないんだよね。それは残念です。ぜひ見たかったのに。マリン、ラピード、どうして怒ってんの？ちょっと待って、まさか僕を食べる気？助けてユリ。どうかしたか、カロル。なんでもないよ。勝手に賑やかなやつ。余裕。
生に対する気持ちで放射状よ。全力全開全速前進。カロルってやつ、なんとなく挙動不審だな。少し落ち着きがない感じはあるけど、悪い子じゃなさそうですよ。確かに悪巧みするようには見えねえけど、なんか妙なこと考えてるような気がするんだよな。自分と似てるから余計にそう思うんですね。俺とあいつが似てる？ええ、なんか本当の気持ちを持ってるのに意地張って表に出さない感じとか、だから私嫌いにはなれないです。ほん、不満ですか？いや、エステルってここまでの短い間で意外と人を見てるんだなと思ってな。もう、ユーリったら。受けて立つぜ。ここが花の町ハルルなんですよね。うん、そうだよ。この町、結界ないのか？そんなはずは。二人ともハルルは初めて？そっか、だったらハルルの木のシルトブラスティアも知らないんだ。木の結界？ブラスティアの中には植物と融合し、有機的特性を身につけることで進化をするものがあるです。その代表が花の町ハルルのチルトブラスティアだと本で読みました。博識だな。で、その自慢の結界はどうしちまったんだ？役に立ってねえみたいだけど。毎年満開の季節が近づくと一時的に結界が弱くなるんだよ。ちょうど今の季節なんだけど、そこを魔物に襲われて。シルトブラスティアがやられたのか。うん、魔物はやっつけたけど木が徐々に枯れ始めてるんだ。あ、どうしたんです？ごめん、用事があったんだ。じゃあね。勝手に忙しいやつだな。エステルはフレンを探すんだよな。おとなしくしとけってまだ分かってないらしいな。それにフレンはいいのかよ。
私に皆さんの手当てをさせてくれませんか。なんと治癒術をお使いになるのか。それはぜひとも。あ、いやですが、私らお金の方は。そんなのいりません。すごい、痛みがなくなった。 ありがとうございます。本当にありがとうございます。いえ、そんな、全然。いやはや、これほどの治癒術があったなんて。なんとお礼を言えばいいのか。いえ、本当にいいですから。謙虚なお嬢さんだ。騎士団の方々にも見習ってほしいものです。まったくですよ。騎士にご縁をお願いしても何もしてくれないんですから。まあ、帝国の方々には私らがどうなろうと関係ないんでしょうな。嘘、そんなはずは。あ、でもあの騎士様だけ間違ってましたよね。おお、あの青年か。彼がいなければ今頃私らは全滅でしたわ。今年は結界の弱まる時期が早く、護衛を依頼したギルドが来る前に襲われてしまいましてな。偶然町に滞在していた巡礼の騎士様ご一行が魔物を退けてくださったのです。巡礼の騎士って。その騎士様ってフレンって名前じゃなかった。ええ、フレンシーフォト。まだ町にいるんですか。いえ、結界を治す魔導士を探すと言って旅立たれました。行き先まではわからないか。東の方へ向かったようですが、それ以上のことは。そうですか。でもここで待っていればフレンは戻ってくるんですね。よかったな、追いついて。はい、会うまでは安心できませんけど、よかったです。ハルルの木でも見に行こうぜ。エステルも見たいだろ。はい、有利はいいんです。コア泥棒を追わなくても。木見てる時間くらいはあるって。はあ、人違いか。ギルドのみんなもいない。ずいぶん待たせたからな。怒って行っちゃったんだ。満開に咲くハルルの花、見せてあげたかったのに。そうすればきっと。カロル、どうしたんです。どこ行っちゃったんだろう。本当に行っちゃったのかな。僕だってちゃんとやってんのに。カロル、一人にしといてやろうぜ。おしまい、おしまい、おしまい。本当におしまい。何が何でもおしまいだ。武器も用意したし、これで魔物と戦えるぞ。おさんも戦っていいって言ってくれるね。フレン様みたいに魔物もやっつけよう。おあんな子供まで。早く結界が戻ればいいのに。そうだな。レイドン砦じゃ結界がなくて苦労したってのに、あったらあったで別の面倒が待ってるのな。それだけ人々の生活に結界は大きな影響を与えているんですね。あるだけで魔物の危険から俺らを守ってくれるわけだからな。そりゃ無理もないけどさ。安心できるように早くハルルの木を直してあげたいです。
近くで見るとほんとでっけえ。もうすぐ花が咲く季節なんですよね。どうせなら花が咲いてるところを見てみたかったな。そうですね、満開の花が咲いて町を守ってるなんて素敵です。私、フレンが戻るまで怪我人の治療を続けます。なあ、どうせ治すんなら結界の方にしないか。うん？魔物が来ればまた怪我人が出るんだ。今度はさっきのガキたちが大怪我するかもしれねえ。それはそうですけど、どうやって結界を？こんなでかい木だ、魔物に襲われた程度で枯れたりしないだろ。何か他に理由があるってことですか？俺はそう思うけどな。お二人とも一体何をなさっているのですか？木が枯れた原因を調べているんです。難しいと思いますよ。フレン様にも原因までは分からなかったようですから。カロル、カロルも手伝ってください。何やってんの？ハルルの木が枯れた原因を調べているんだそうです。なんだそのこと。なんだじゃないです。理由なら知ってるよ。そのために僕は森でエッグベアを。ん？どういうことだ？土をよく見て変色してるでしょ。それ、町を襲った魔物の血を土が吸っちゃってるんだ。その血が毒になってハルルの木を枯らしてるの。なんと、魔物の血が。そうだったのですか。カロルは物知りなんですね。僕にかかればこんくらいとってことないよ。その毒をなんとかできる都合のいいもんはないのか？あるよ。あるけど誰も信じてくれないよ。なんだよ、言ってみなって。パノシアボトルがあれば直せると思うんだ。パナシアボトルか。よろず屋にあればいいけど。行きましょう、ユーリ。満開の季節になるとハルルの花はすごいんでしょうね。花びらの洪水で流されそうだな。花びらが空にひらひらと舞って、そこはもう夢の世界のような。家とか落ちた花びらで埋もれて、ここの連中どうしてんだろうな。掃除も大変そうだし。ユーリと話しててもなんだか楽しくありません。
はいよ、いらっしゃい。今日は何がいるようで？ファナシーアボトルはあるか？あいにくと今切らしてるんだ。そんな。素材さえあれば合成できるんだがね。何があれば作れる？エグベアの爪とニアの実、ルルリエの花びらの3つだけど、ファナシーアボトルは一体何に使うんだ？先日も同じことを聞いてきたガキがいたんだが。ハルルの木を直すんです。え？ファナシーアボトルを木に使うなんて聞いたことないけどな。なるほど。あの、ニアの実ってどういうものです？エステルが森でうまいうまいって食ってたあの苦い果実だ。なら、エッグビアは？悪い。魔物は専門外だからよく知らないんだ。魔物狩りを生業にしてる曲がりの剣の人間でもいればわかるんだろうけど。あいつ、そのために森にいたのか。ルルリエの花びらというのは？この町の真ん中にハルルの木があるだろう。あれの花びらさ。普通なら魔導樹脂を使うんだけど、この辺りにはないからね。でも花は枯れちゃってるし。ルルリエの花びらはオサが持ってると思うから聞いてみてよ。わかった。素材が集まったらまた来るよ。カロル、クオイの森に行くぞ。え？森で言ってたろ、エッグベア覚悟って。ファナシーアボトルで治るって信じてくれるの？嘘ついてんのか？だったら俺はお前の言葉にかけるよ。ユーリー、もうしょうがないな。僕も忙しいんだけどね。決まりですね。私たちで結界を直しましょう。エステルも来るの？当たり前じゃないですか。フレン待たなくていいのかよ。直すなら木を直せって言ったのはユーリですよ。ならフレンが戻る前に木直してビビらせてやろうぜ。
ラピードもなんだけど、なんでブラスティア持ってるの？普通ボディブラスティアなんて貴重品持ってないはずなんだけどな。カーロルも持ってんじゃん。僕はギルドに所属してるし、手に入れる機会はあるんだよ。ブラスティアハックスが専門のギルド、ルインズゲートのおかげで出物も増えたしね。へえ、遺跡からブラスティア掘り出してるギルドまであんのか。うん、そうでもしなきゃ帝国が牛耳るブラスティアを個人で入手するなんて無理だよ。古代文明の遺産ブラスティアは有用性とともに危険性を持つため帝国が使用を管理しているです。ブラスティアがあれば危険な魔術を誰でも使えるようになりますから、無理もないことだと思います。やりすぎて独占になってるけどな。それは…え、実際のとこどうなの？なんで持ってんの？俺、昔騎士団にいたから辞めた選別にもらったの。ラピードのは前のご主人様の形見だ。選別って…それ、盗品なんじゃ…エステルは？あ、私は貴族のお嬢様なんだからブラスティアくらい持ってるって。やっぱり貴族なんだ。ユーリと違ってエステルには品があるもんね。バカ言ってねえで、さっきんとこにニアの実取りに行くぞ。触ってもいいですか？あ、ごめんなさい。まだ撫でるのは早かったですね。私たちはもっとお互いを知るところからスタートですよね。ですね、私はエステリーゼと言います。これはもう知ってますよね。あれ、ラピード？お前誰に向かって自己紹介してんだ？私、負けません。油断は禁物です。総犯人不動だ。行こう。俺に勝つのは100年早い。長生きなんですね。そうじゃないだろ。全身に力がみなぎるぜ。総犯人。
足震えてるぞ。嘘だよ。来やがったな。そうだ。余裕。ラピードすごい！ラピードかっこいいです。褒めてるのにこの態度。力が湧いてきました。あとはエッグベアの爪だね。森の中を歩いてエッグベアを探すんです。それじゃあ見つからないよ。ならどうすんだ。ニアの実一つちょうだい。エッグベアを誘い出すのに使うから。エッグベアはね、数
なり変わった嗅覚の持ち主なんだ。クソ、お前クソ。ちょ、僕が臭いみたいに。先に言っておいてください。みんな警戒してね。いつ飛び出してきてもいいように。それにエッグベアは凶暴なことでも有名だから。その凶暴な魔物の相手はカロル先生がやってくれるわけ？やだな、当然でしょう。でもユーリも手伝ってよね。私もお手伝いします。ほらラピードも。じゃあまあこれでちょっと森の中歩き回ってみっか。どうして森の中にニアの実は落ちてるんです？すぐそばにニアの木は見当たりませんでしたよ。あれはね、森に住む魔物の仕業だよ。縄張りだっていう印なの。それを勝手に持ち出してよかったんでしょうか。確かに譲ってもらうのも無理でしょうけど。そりゃあな、魔物の言葉なんて知らねえし。カロルのギルドで教えてくれないのか。曲がりの剣は魔物狩りギルドなの。仲良くする方法なんて僕らには必要ないんだよ。それは残念です。一丁やるか。こんなんでどうだ。言ってる張本人が真っ先に隠れるなんていいご身分だな。エースの見せ場は最後なの。これは違いますよね。うわ！これがエッグベア。なるほど、カロル先生の花曲がり大作戦は成功ってわけか。変な名前勝手につけないでよ。そういうセリフはシャキッと立って言うもんだ。来やがったな。
ありがとな。カロル、爪取ってくれ。俺わかんないし。いい。誰でもできるよ。すぐ剥がれるから。私にも手伝わせてください。エステルは周囲の警戒な。はい。もう動かないよね。うわあ！驚いた振りがうまいな、カロル先生は。花は大丈夫か、ラピード。これでルルリエの花びらがあればいいんだよね。ハルルの長のところへ行きましょう。ストップ！
おととい来やがれ。どうやっておととい。真剣に悩むな、一歩前進ってな。みなぎってきたよ。結界の外まで追ってきやがったのか。え、何？誰かに追われてんの？あ、まあ騎士団にちょっと。またまた、元騎士が騎士団になんて。脱獄だけだと思うんだけど。あ、とにかく逃げるぞ。これでよしっと。ダメですよ、無関係な人にも迷惑になります。誰も通りゃしないよ、なんせ呪いの森だからな。花びらを持っていませんか？誰からそれを？確かに持っていますが。なるほど、そういった理由で。ルルリエの花びらはハルルの木に咲く3つの花の一つ。それを半年間陰干しにして作る貴重なもの。最後の一つですが、木がよみがえるのであれば。ありがとうございます。これでパナシアボトルが作れるね。よろずやに行くぞ。おお、戻ってきたか。材料は揃ってるのか？ちゃんとあるよ。エグベアの爪、ニアの実、
ルルリエの花びらと全部あるな。よし、作業に取り掛かるぞ。お願いします。パナシアボトルの出来上がりだ。これで毒を浄化できるはず。早速行こうよ。そんな慌てんなって、一つしかねえんだから落としたら大変だぞ。うん、なら慎重に急ごう。おお、毒を浄化する薬ができましたか。カロル任せた。面倒なのは苦手でね。え、いいの？じゃあ僕がやるね。カロル、誰かにハルルの花を見せたかったんですよね。多分な。ま、手遅れでなきゃいいけど。キング、お願いします。結界よ、ハルルの木よ、蘇ってくだされ。そんな嘘、量が足りなかったの？それともこの方法じゃ。もう一度パナシアボトルを。それは無理です。ルルリエの花びらはもう残っていません。そんなのって。
お願い。エステル。今のは呪術なのか。これは夢だろう。ありえない。でも お兄ちゃんすごいよありがとうございます。これでまだこの町もやっていけます。私今何を。すげえなエステル。立てるか。ユリ、フレンのやつ戻ってきたら花が咲いててびっくりだろうな。たまみろ。ユリとフレンって不思議な関係ですよね。友達じゃないんです。ただの昔馴染ってだけだよ。あの人たち、お城で会った。住民を巻き込むと面倒だ。見つかる前に一旦離れよう。え、何やに、どうしたの急に。ハルルの花、本当に綺麗ですよね。もう夢を見ているみたいです。ああ、こりゃ予想以上だ。うん、頑張った甲斐があったよね。結界がこの調子ならもう魔物に攻め込まれることもないだろう。ハルルの木が町のみんなを守ってくれますね。中が出てきたな。ここで待っていればフレンも戻ってくるのに。そのフレンって誰。エステルが片思いしてる帝国の騎士様だ。え、違います。あれ、違うのか。ああ、もうできてるってことか。そんなんじゃありません。まあ何にせよ町から離れた方がいいな。そうですね。町の皆さんに迷惑をかけたくありません。フレンって人の行き先が分かってるなら追いかけたら。確か東に向かったって言ってたよな。はい。アスピオってのがどこにあるか知らねえけど、とりあえず今は急いでここを出た方がいいみたいだな。待ってくだされ。花のお礼がしたいので我が家へおいでください。そんなお礼だなんて。そんな遠慮なさらずに。私は先に家に戻っております。あ、ちょっとどうする。
お礼だって。このまま無視していくわけにはいかんだろう。でも私夢中で何したかもよくわからないのに。ま、とりあえず言っとこうぜ。断るなら断るでさ。もしかしてさっきの赤目、騎士団以外にあんなのにも追われてるの？なんか変なのに好かれるみたいでね。一体これまでに何をやってきたんだよ。全部言うのは大変そうだな。なんせ21年分だ。いやもういいよ、何も聞かないから。おーおー、よくぞ参られました。さあさあ、ごゆっくりと。ありがとうございます。でも私たちあまりゆっくりもできないので。まだ騎士様も戻られていないのに町を離れるのですか？ちょっと事情が変わってね。何かお急ぎのようとか？ま、そんなとこだ。私でお力になれることなら何なりと。そのお気持ちだけいただいておきます。そうですか。でしたらわずかばかりですが、どうぞお受け取りください。あれ、何もやってないぜ。しかしお連れさんにお世話になりましたので。じゃあ、いえ、それは受け取れません。じゃあ僕もいらないかなと。いや、しかしそれでは気持ちの収まりがつきません。ならこうしよう、今度遊びに来たら特等席で花見させてくれ。それいいですね、とても楽しみです。わかりました。その時は腕によりをかけておもてなしさせていただきます。ああ、一ついいか、アスピオって町に聞き覚えない？アスピオ、ああ、日陰の町が確かそんな名だったような。日陰の町？聞いた話では日がほとんど差さない洞窟の中の町だそうで、たまにマントとフードをかぶった無口な方々がこの町に買い出しに来るんですが、どうにも気味が悪くてほとんど交流はないんです。その町はどこにあるんだ？東の方角だったかと。詳しい位置まではなんとも。フレンが向かったのも東でしたよね。ああ、学術都市ってくらいだからブラスティアと関係あんのかもな。サンキュー、それだけだ。待ってろよ、モルディオの野郎。謹慎かもしれませんが、私旅を続けられて少しだけ嬉しいです。こんなに自由なこと今までになかったから。大げさだな。で、カロルはどうすんだ？港の町に出てトルビキア大陸に渡りたいんだけど。じゃあさようならか。え？カロル、ありがとな、楽しかったぜ。お気をつけて。あ、いや、もうちょっと一緒についていこうかな。なんで？やっぱ心細いでしょ、僕がいないとさ。ま、カロル先生意外と頼りになるもんな。ではみんなで行きましょう。で、東だっけ？ああ、フレンは。はい。俺はアスピオって町に行きたいんだけど、とにかく奴らが来る前にここを出よう。
ねえ、実際のところフレンって本当に誰なの？エステルの分けありな人？なんです？その分けありな人って。フレンはユーリのお友達ですよ。ま、そんなところだ。友人同士で一人の女性を見かけによらず。エステルってドロドロな人生送ってるね。なんです？そのドロドロな人生って。あ、いや、いいんだよ、これじゃ聞かないから。完全に勘違いしてやがんな。うわぁ、リベンジなら受けて立つぜ。負けるもんか。そうか、そうか、ここがアスピオみたいですね。薄暗くてジメジメして、おまけに肌寒いところだね。町が洞窟の中にあるせいですね。太陽を見れねえと心までねじくれんのかね。コア盗むとか。通行許可証の提示を願います。許可証ですか？ここは帝国直属の施設だ。一般人を簡単に入れるわけにはいかない。そんなの持ってるの？中に知り合いがいいんだけど通してもらえない？正規の訪問手続きをしたなら
許可証が渡っているはずだ。その知り合いとやらからな。いや、何も聞いてないんだけど、入れないってんなら呼んできてくんないかな。その知り合いの名はモルディオ。モルディオだと？やはりダメだ。書簡にてやり取りをし、正式に許可証を交付してもらえ。チッ、ゆず聞かないんだから。あの、フレンという名の騎士が訪ねてきませんでしたか？施設に関する一切は機密事項です。些細なことでも教えられません。フレンが来た目的も？もちろんです。ということは、フレンはここに来たんですね。知らん、フレンなんて騎士は。じゃあせめて伝言だけでもお願いできませんか？やめとけ。あいつらに何言っても時間の無駄だって。冷静に行こうぜ。でも中にはフレンが。諦めちゃっていいの？絶対に諦めません。今度こそフレンに会うんです。俺はモルディオの奴からブラスティア取り返して、ついでにぶん殴ってやる。だったら他の出入り口でも探さない？それ採用。ぐるっと回ってみようぜ。いざとなれば壁を越えてやりゃいい。都合よく開いちゃいないか。壁を越えて中から開けるしかないですね。早くも最終手段かよ。フレンが出てくるのを待ちましょう。フレンは出てきたとしてもモルディは出てこないだろう。出てきたフレンにお願いして中に入れてもらうのはどうです？あいつこの手の規則にはとことんうるさいからな。頼んでも無駄だって。カロル、何をしてるんです？よし、開いてよ。ダメです、そんな泥棒みたいなこと。お前のいるギルドって魔物狩るのが仕事だよな。盗賊ギルドも兼ねてんのかよ。まあ僕ぐらいだよ、こんなことまでやれるのは。ご苦労さん。じゃ行くか。本当にダメですって。フレンを待ちましょう。フレンが出てくる偶然に期待できるほど俺我慢強くないんだよ。だいたいこういう時に法とか規則に縛られんのが嫌で俺騎士団辞めたんだし。でも。んじゃエステルはここで見張りよろしくな。でも、あの、私も行きます。なんかモルディオみたいのがいっぱいいるな。あの、少しお時間よろしいです？お、なんだよ。フレンシーフォという騎士が訪ねてきませんでしたか？フレン？ああ、あれか。遺跡嵐を捕まえるとか言ってた。今どこに？さあ、研究に忙しくてそれどころじゃないからね。そうですか。ごめんなさい。じゃあ、失礼するよ。ちょ待った。もう一つ教えてくれ。ここにモルディオって天才魔導士がいるよな。あの返事に客？さすが有名人、知ってんだ。ああ、いや、何も知らない。俺はあんなのとは関係ない。まだ話は全然終わってないって。もう、なんだよ。どこにいんの？僕の小屋に一人で住んでるから勝手に行けばいいだろ。サンキュー。
丈夫なの？ん？名前出しただけでみんな嫌がるなんておかしいよ。気になりますね。そりゃブラスティア泥棒だしな、嫌われてんのも当然だろ。態度、そこ、どれをとっても有利って騎士っぽくないよね。なんだよ急に。だって泥棒みたいに裏口から町に入っちゃうしさ。鍵を開けられるカロル先生には言われたくないんだけど。私フレンを追ってきただけなのに、いつの間にか泥棒になってたんですね。まだ何も取ってねえっての。この町、なんか本がたくさんあるね。俺あんま本とか読むの得意じゃねえから、夜うなされそうだよ。ユリってそんな感じするよね。じっとしてるのもダメっぽいし。カロル先生には言われたくねえな。あれ、エステルは？さっきからずっとそこで本読んでるぞ。エステル、そろそろ行くよ。読み出したら止まらないらしいな。何です？これ古代文明の文献みたいですよ。聞いてねえから。普通はノックが先ですよ。いないみたいだね。どうする？悪党の巣へ乗り込むのに遠慮なんていらないって。ダメです。
これ以上罪を重ねないでください。なら僕の出番だね。え、出番って、それもダメですって。ま、ちょろいもんだね。待て、僕も行くよ。あ、待ってください。もうどうしてこう。すっご、こんなんじゃ誰も住めないよ。その気になりゃ存外どんなとこだって食ったり寝たりできるもんだ。ユーリ、先に言うことがありますよ。こんにちは、お邪魔してますよ。鍵の謝罪もです。カロルが勝手に開けました、ごめんなさい。もうユーリは。ごめんください、どなたかいらっしゃいませんか。いないんなら好都合、証拠を探すとするか。うるさい。え、あれ、ちょっと。泥棒は。うわぁ、待て、ぶっ飛べ。いやぁ。ひどい。あ、女の子？こんだけやれりゃデートで会った時も逃げる必要なかったのにな。はあ？逃げるって何よ。なんで私が逃げなきゃなんないの。そりゃデートの下町からブラスティアのコアを盗んだからだ。いきなり何？私が泥棒ってこと？あんた常識って言葉知ってる？ま、人並みには。勝手に家に上がり込んで人を泥棒呼ばわりした挙句剣突きつけるのが人並みの常識。ちょっと犬、犬入れないでよ。そこのガキンチョも、その子返しなさい。え、ブラスティアよ、ブラスティア、返しなさい。な、何よあんた。私エステリーゼって言います。突然こんな形でお邪魔してごめんなさい。ほら、ユーリとカロルも。ごめんなさい。で、
あんたら何？ですね、このユーリという人は帝都からコア泥棒を追ってここまで来たんです。それでコア泥棒の特徴ってのが、マント小柄、名前はモルディオだったんだよ。確かに私はモルディオよ、リタ・モルディオ。背格好も情報と一致してるね。で実際のところどうなんだ？だからそんなの知ら、ああその手があるか。ついてきて。はあ？お前意味わかんねえって。まだ話が。いいから来て。シャイコス遺跡に盗賊団が現れたって話、せっかく思い出したんだから。盗賊団？それ本当かよ。協力要請に来た騎士から聞いた話よ、間違いないでしょ。その騎士ってフレンのことでしょうか？だな、あいつ振られたんだ。そういえば外にいた人も遺跡嵐がどうとか言ってたよね。つまりその盗賊団がコアを盗んだ犯人ってことでしょうか？さあな。相談終わった？じゃあ行こう。とか言って出し抜いて逃げるなよ。来るのが嫌ならここに警備呼ぶ？困るのは私じゃないし。行ってみませんか？フレンもいるみたいですし。捕まる、逃げる、ついてくる。どうすんのかさっさと決めてくれない？わかった、行ってやるよ。シャイコス遺跡は町を出てさらに東よ。なんかリタってちょっと怖いよね。そうでしょうか？ま、あんなもんじゃねえの。なんか機嫌悪いみたいだし。それはユーリが不作法をしたからですよ。コア泥棒に礼を尽くす気はねえからな。違ってたらどうするの？そん時は謝るよ。その言葉忘れないでよ。だ、聞いてたんだ。聞こえただけよ、私が怖いとか。気をつけろよカロル、ありゃ根に持つタイプだ。やだな、脅かさないでよ。あんた、エステリーゼだっけ？はい、長くて呼びにくいと思うので、エステルって呼んでください。エステリーゼって、見たとこ貴族のお嬢様よね。
よくあんな素行の悪いのと一緒にいるわね。あ、いえ、ユーリはいい人だと思いますよ。それと、私のことはエステルって呼んでもらって構いませんよ。わかったわ、エステリーゼ。ありゃ強敵だな。